じゃあエマちゃんフィッシュして。じゃあフィッシュは？ライオンは？ライオンWhat about dog? えらいな、エマちゃん。ウッフっていうの、ドッグ。おお。次はエレファントは？パオは？No elephant. What about dog? And lion? 賢いなあんた。すごいよ。フィッシュは？一回。えらい。はい、落ちました。ママ。布団落ちたいもんじゃもない。バイバイ。